大人女性な雰囲気を持つ緑葉妃は実はマオマオとは2つ違いの19歳。お茶目で親しみやすい印象だが、人たらし能力が高く後宮内の勢力図をどんどん書き換えているらしい。帝の寵愛を受けるだけあって夜の技術も相当なものと予測されるが、帝とは15歳という結構な年の差。今の帝は父である先帝のロリコン趣味を嫌っていたが、現代ではロリコンと言われてもおかしくない年齢差。ヤブ医者の貧相なヒゲとは違い、帝のヒゲは立派であるためマオマオは長いひげだな、触ってみたいと思っている。